花火芸術祭の開会を宣言いたします。
木美術館、マティスが描いた色彩のダンス。色彩の魔術師と謳われたフランスの画家アンリ・マティス。ポーポジティブ派の代表的な存在であり、豊かな色彩が特徴であります。晩年は切り絵を制作し、後世に活躍するポップアーティストたちにも多大な影響を与えました。マティスの世界をお楽しみください。それではどうぞ。マティスが描いた色彩のダンスでした。株式会社北日本花火工業。すすきを飾った中秋の生け花。中秋の満月です。お月見に添える生け花にすすきを合わせてみました。淡く白いきらめきが秋の夜に映えます。楽しみです。それではどうぞ。を飾った株式会社花火創造企業。白い宝石、黄金と実りて咲き誇れ。咲き誇れを召し上がっていただきましょう。黄金に染まる大地、実り絶えた今もが白く輝く白米に変わる様子を表現しました。馬さん満開、咲き誇れ。それではどうぞ。
続きまして株式会社小松園化工業、装う山々、染まる夕空、私の住む町。皆さんがご覧になっているこの雄物川西側に広がるこの風景、山々は色づき茜色に染まる夕空が素敵です。深まりゆく秋の風情を表現してまいります。雄物川の風景、とてもいいですよね。それではどうぞ。大曲園化株式会社、シベルギーの庭園、水面に浮かぶ睡蓮の花々。目に映った印象をそのまま表現する、これが印象派と言います。印象派の巨匠クロード・モネ。光の画家と呼ばれる彼の作品で最も有名な睡蓮シリーズをモチーフに、水面に浮かぶ花や水面に映る柳など、モネの描いた世界を表現します。それではどうぞ。株式会社花火創造企業ブレイズインピーク。心を揺さぶるリズムとエネルギッシュなメロディーに合わせ、明日へと突き進む情熱を表現します。それでは参りましょう。どうぞ。
社小松電化工業と株式会社ワビアによるコラボレーション、ビリレバ星町水星の楽曲「ビリレバ」のリズミカルな曲に乗せて、若手が作成した創作玉や新しい演出で皆さんの心に花火で素敵な魔法をかけます。それではどうぞ。株式会社北日本花火工業と響屋大曲電化株式会社によるコラボレーション、生命起源論。地球上の生命最初の誕生から時は巡り、私たちの生きている今がある。命はなぜ生まれ、そしてこれからどこへ向かうのか。生きていることの神秘と美しさ、力強く咲き乱れる光に命の根源を見出します。美しく燃える火薬、胸を震わせるサウンド、全てが一体となった空間をご体感ください。それではどうぞ。
松本英子祈り火に乗せて花火を打ち上げます。それではどうぞ。ダビデ・ピカソの人生。多くの人々から最も偉大な画家とみなされているスペインの芸術家パブロ・ピカソ。彼の人生を3部構成で表現します。19歳で親友を失ったことをきっかけに青を基調とした青の時代。恋人ができ、次第に温かい色調に移行したバラ色の時代。そして彼の絵画は平面から立体へと劇的な変貌を遂げていきます。ピカソは常に変化をし続け革命をもたらしたのです。
続いてはポップアート・イン・ニューヨーク。1960年代のニューヨークではこれまでの伝統的な芸術から創造性豊かで身近なものを取り入れた芸術作品が多く誕生しました。時には批判もされましたが、抽象表現主義に取り組んでいたアーティストや抽象表現に飽きていた観客に大きな衝撃を与えました。今夜は色彩豊かで独創的な花火でポップアートの世界を表現します。浮世絵師北斎が描いた版画名作より、国内外にさまざまな美術的影響を与えた葛飾北斎。富岳36景から神奈川沖浪裏外風快晴をモチーフに光と音でその情景を花火で描きます。
ベルエポック、美しき時代。芸術の都パリ、モンマルトルの坂道には多くの画家たちが集います。ルノワールは木漏れ日さすムーラン・ドラゲレットの舞踏会を淡いタッチで描き、ロードレックは赤い風車の踊り子たちを生き生きと描きました。幸せ色に輝くダンスをお楽しみください。お送りいたします。それではどうぞ。
せていただいたのは地元のラジオ局 FM 花火福原中虎と、そして秋田県出身シンガーソングライター松本英子でした。また来年大曲の花火春のショーでお会いしましょう。本日はありがとうございました。ありがとうございました。打ち止め。大回り花火秋のショー、花火芸術祭でご来場の皆様、最後までご観覧いただきまして誠にありがとうございました。本日参加の花火師さんが打ち上げ側で当時を振っております。会場の皆様もお手持ちのペンライトなどを振ってエールの交換をいたしましょう。